いやよかった。成功した。成功した。はい、ということで、出てくれてありがとうございます。はい。じゃあちょっと自己紹介でもしてもらおうかな。僕これは、冷めてないかな、まだ。うん。いつ冷めるかわかんないんですけど、あんまり僕は映らないと思うんで、趣旨的には。ちょこちょこ映るけど、反社会的な見た目を醸し出しているのは自覚はしてるんで、自分にないものを持っている人たちって願い続けて夢見てたら出てきてくれた、そんな二人です。よろしくお願いします。どうもさす。カメラマンのミューティーです。イエーイ。ここにフォーマンセルだから、こっちの。ってことで、じゃあ、紙で、これ、私、どうなの、反射した場合は。下手だね。下手だね。下手だね。下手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 。下芸人じゃないや。一応バンドとかいろいろやってます。ジャスティスケンです。よっしゃ。イエーイ。すごい耳が綺麗。下手の耳が。恥ずかしい未来。そして上手に控えております。助手のアンジーです。イエーイ。よし。助手で行くんですね。助手で行きます。ありがたい。助手でスポをかけるんですか。あ、助手で、すごいね。助手がゆえに。ゆえにの、まあ、心強いですね。頼もしい。控えないでほしい。控えていきたい。控えていきたい。すごく控えめ。声量も。アンジーさんはやっぱ出会った中でも、相当ね、ジブリ派だったね。ジブリ派ですね。ディズニー。ではない。大きく分けるとね、やっぱストーンズ対ビートルズみたいな無駄な論争が世にはあるけど、どっちもいいじゃんっていうさ、結論なんだけどさ、キノコか、その上でね、そう、タケノコとキノコはあれはキノコなんだけど、絶対タケノコですよね。キノコなんだ。タケノコちょっと位置変わるけど、この人ちょっと危ないですよ。なんで揉める可能性ある。あ、揉める。今出てきた、急に。全然どっちでも。キノコもキノコ。キノコも。美味しければいい。だよね。自分は美味しければ。まあまあそうなんだけどね。基本はそのスタンスで生きてるんだけど。そのスタンスで一応。あれだけはでも俺ははっきりしてるからさ。自分の中でちゃんと。キノコだけは。でも結局あれ同じ会社が出してるじゃん。そう、ちゃんだから。こういう話はカットだったんだね。余計なこと言ったわ。タケノコだけど。見えてタケノコ？タケノコ。タケノコ。タケノコ。そうか。ハイソです。キノコハイソです。すいません。今後何していくかっていうところ。今後何する？コンセプトね。まあズバリ。ズバリ。そう。でん。お。あ、出ました。でん。あ。0%。100%。50%。35%。ああ、やだ。っていうものとか。っていうものだったり、ほら、美貌に備わるケロリン血栓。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 これ、銭湯入ってたらね、そうそうそう、やっぱ。あるじゃないの、ケロリン。そう。1000%。ね、1000%。これ、どうしたんですか、これ。これはね、何を隠そう。うん。札幌公衆浴場協会、いわゆる殺浴というところのスタンプラリーっていうのがあって。はい、うん。まあ、去年は37店舗だったんだけど、まあやっぱ、いろいろあってさ、このご時世、でもさらに。減ったという話も聞いたりとかして、
なんか湧き立っちゃって、勝手に PR しちゃおうかなと思った次第でございます。なるほど。でその時の一周したゴールの景品がこれだったんですよ、これが。であとはあのね、ケロリのちっちゃい、ね、ストラップ、これの、これの、これぐらいの、は車にね、つけてかわいい、つけてかわいい。それがまずは一周目の人たちにはマストでこれらが来るんですって、うん、あ、それはもう、これ決定なんですか。決定決定決定。あ、そうなんですか。なので、それを楽しみに、アンジーはサウナビギナーだっていうね、お話なので、ちょっとあのレベルアップも図りつつ、人生の幸福度上げようぜっていう幸福度、あのアンジーの意気込みがあるので、やっぱ最終的にはもう、もうズル向けのズル向けのサウナになってるであろうと。なるほど。それを回ろうと、それを回ろうと思った次第でございますので、ジャス君はあのもう当然サウナスパプロフェッショナルの資格を持ってますし、僕も一応持ってて、ここにバッチつけてるんですけど、全然見せる気ない距離で、寄らないけど、寄らないけど、なので我々はね、やっぱりその導いていかないと、アンジーを、アンジーをはじめとして、はじめとして向こう側の方たち、あ、なるほど、見てくれてる人たちが足を運んでね、あ、まあ、このご時世ですけど、いろいろとこう行ける際にはさ、行ける際には、近くにこんないいところあるんだよっていうことだったり、観光の際にでもその土地土地の文化とか風土に触れるのが僕は好きなので、地域に根付いたものじゃないですか。なるほど。その地元の人が入るんだから、そういうのはすごい、その土地の良さ、土地の、ね、良さというのか、なんか生々しいものがね、そこでは感じ取れるんだなと、体験上思ったんで、それを勝手に PR します。なるほど、よしっていうコンセプトです。いや頑張ろう。あ、ね、お願いします。あとはまあね、今のね、若い人ってその公衆銭湯ってどういうものなのかっていうのは多分あんまり分かってないと思うんで、まあなんかスーパー銭湯とかに大きいお風呂、銭湯に行きがちなので、それだけじゃないぞっていうのをやっぱりこう、そうだね、若い人も見てほしいですね。もちろんもちろん公衆銭湯いいんだぞ。そう、それはもうさ、あからさまにこんなピチピチのアンジーさんを招いてるってことはさ、じゃあ次のロケから、もうあらわあらわ、もうこれだけ、これだけで隠すの、ケロリンで隠して、あとは全だっていう状態で、そう、アンジー 100% 基本はアンジーさんの場合ちょっとこっちにもないと、ちっちゃいちっちゃいケロリンをここにありがとう。この50万、まあ持ってくればよかったな。そう、100で50の浮かんでほしい。歩きないから。できない、やらないし、やらないし、やらないのかな。それはね、強く否定した方がいいよ。やらないらしいです。まあそういうね、若い人とかね、もうもうそうですし、モラルとかね、公衆道徳というか、流行ってるのはいいことなんだけども、だからちょっとそういう継承も鳴らしていきたいというか、ちゃんとこうサウナのマナーとか、ね、銭湯のマナーもね、ご紹介して、そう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 、ね、ちょっとね、そんな気持ちよく入り合おうよっていうだけなんだよ、本当に、公衆浴場だから、裸で語り合おうよ、語りたいところなんだけど、今は我慢するしないかもしれないけど、ね、語れるよ、もう後々は、ね、もうみんなこうお裸でもうこう肩組んでね、ケロリンってケロリンってこう言って、なんか可愛い感じで全裸でもらえる。え、最初よくぞってするとこなんかそういう雰囲気、なんかそ民族違うか、民族のなんかそういう風になればいいなって、ただどこって育ちそういう、いや、なんかそう、もういや、そういう戦闘でね、戦闘こう通してこう、ってあのサッカーのあの試合前のあるじゃない、こうケロリンって言ってこう仲良くなろうよって、はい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 、あ、そうなんだよ、そうなってほしいなって、そういうスポーツはさ、やっぱさ、その VS が熱いじゃん、バトルっていう熱さがあるけども、やっぱそのこっちの暑さは温度だけじゃなくて、じゃなくて、やっぱその自分との戦い、ブーとか自分との戦い的なさ、そうそう、あの己との戦い、一騎打ちだから、銭湯いいぜ、覚醒しようぜ、ね、銭湯入って覚醒しようぜ、
ですよ。すっきりして、また日常というしんどい。しんどい、それ言っちゃうの。しんどい。まあいろいろね、いや、いろいろありますよ。そうそう。あとは、やっぱそのアンジーが美味しそうに食べる。アンジーが爆食していく。おう。そこを見どころ。お楽しみに。お楽しみに。でっかいチキンをこう、こういう原始肉をさ、原始肉モバイルスタンダードのスタイルでいくのかもしれない。丸取り的な、丸取り的な、こういう感じでもいくかもしれない。そこもちょっと手使わないっていう、首からいくっていう感じあるよね。ティラノズ、ティラタン的な感じでも糸にこう吊るしてる、ここ、ここ、あの子いっちゃう感じあるよね。こんなのいるからさ、そこもちょっと見どころ。ハハハハ、頑張りましょう。いや、やっていきましょうよ。やっていきましょう。はい、今後もよろしくお願いいたします。よっしゃ、よっしゃ。